最近姉ちゃんの様子がおかしい。それもこれもあのヒゲとかいうやつのせいだ。イケメン好きの姉ちゃんがこんなヒゲ豚を好きになるはずがない。きっと騙されているんだ。俺が何とかしなきゃ。雨天結構これだ。お姉様方、こちら取り揃えておきました。おう、気が利くじゃん若林弟。私もあんな弟欲しいな。童貞っすけどね。童貞、そんなヘボン設定が私の心を揺り動かす。待ってて姉ちゃん、今このヒゲ豚の正体を暴いて目を覚ましてあげる。ねえ、そこのおヒゲさん。ん？今から私といいことしない？え？ちょっと！いやー、この人がっつきすぎー。君、若林くんの弟でしょ。け、バレてる。いや、声でわかるよ。ほう、弟くんは男が好きだったのか。前世で桜に覆われて離れ離れになった二人か。なんか誤解されてる。そうだ、だったらこの人こそそうですよ。俺が男だと分かってからも顔赤くしておっぱい触ってましたし。確かに自分でも謎。マシュマロいっぱいあったから詰めちゃった。ああ、それでか。うちの弟がすみません。大丈夫だよ、洗えば食べられるし。多分。姉ちゃん、ごめん。触らないでください。なんで敬語なの。課長さん聞いてください。俺はただ姉ちゃんに男という生き物の真実を伝えたかっただけなんです。でもあの二人もうできてるよ。え？もう舐めたり吸ったりする仲だよ。バブうん、うまい。兄さん。ん？先ほどはすみませんでした。ああ、いいよ、気にしないで。ん？兄さん？姉ちゃんがいつもお世話になっているようで、兄さんと呼ばせてもらおうと。いや、お世話だなんて私は何も。ナイス。僕のファーストキスはマシュマロの味。